どうも皆さんこんにちは、こんばんは、リュウです。今回もデッキ紹介やっていきたいと思います。さあついに降臨しました、デュエルリンクスにね。最強のスナイプストーカーが最強のスナイプストーカーがね、降臨しましたんで使っていきましょう。電磁石の戦士マグネットベルセリオン。電磁石はね、ベータだけ今までいたと思うんですけども、新パックでね、アルファと、ガンマが追加されましたんで、こいつらどういう効果を持ってるかっていうと、なんか召喚した時に何かしますっていう、まあ、ベータだったらなんか磁石サーチで、ガンマだったら手札の磁石を特殊召喚で、アルファだったら、磁石の戦士のレベル8のモンスターですね、だからベルセリオンとかこの辺をサーチっていう、なんかするんですよ、出たら。召喚か特殊召喚に成功したらね。で、共通効果で相手ターンに自身をリリースすると、デッキからレベル4のマグネットウォーリアーモンスター1体を特殊召喚すると。まあだから、アルファからベータとかはいけないんですけど、アルファとか、ガンマから出すのは基本的にこのデルタにしようかなと。で、デルタは特殊召喚か召喚に成功すると、デッキからマグネットウォーリアーを落とせるんで、で、一応3体、こいつ以外のモンスター3体除外するとバルキリオンが出せるっていうね、ここもあるんですけど、これで、墓地に落としてこうコストを稼いでいく。で、墓地とか手札にこう電磁石をどんどん貯めていくんですよ。で、何がしたいかと、それでじゃあどうするのと、これね、ベルセリオンのね、その特殊召喚条件がありまして、アルファ、ベータ、ガンマ、電磁石の方のね、やつらを1体ずつ手札かフィールドか墓地から除外すると特殊召喚ができますと。で、ですね、もう無限に強いこの効果、自分の墓地からレベル4以下のマグネットウォーリアーを除外して相手のフィールドのカードを何でも破壊する、破壊王です。破壊王スナイプストーカーってほら確定じゃないでしょ、効果って、まあ、何でも破壊はできるけど、ベルセリオンは確定破壊します、全てを。そしてターン1制限がないと。で、このカードが戦闘化効果で、破壊されると除外されているアルファ、ベータ、ガンマを1体ずつ場に特殊召喚するというね、効果を持ってるんですけども、これね、だから、狡猾とかされると結構、また、戻して、除外して出した、電磁石たちをもう一回戻して、で、2体目のベルセリオンをアルファでサーチして、もう一回出すっていうこともできるんですけど、だからまあ、実質狡猾効かないみたいな、体制があるんですけど、ただですね、問題がありまして、デュエルリンクスっていうのはですね、モンスターゾーンがですね、3箇所しかないんですよ。だから、モンスターなんか1体いると、こいつ破壊されても出てこないっていう。これ、ゴミほど弱いんで、これ、注意してください。だから、その、モンスターをどかすっていうね、方法がちょっと必要にはなるんですけどね。そういうギミックになってますんで、これを召喚するのが基本的に勝ち筋。で、マグネットペルセリオンの効果っていうのは、墓地にマグネットウォーリアがいればいるほど、効果を発動できますんで、除外したマグネットウォーリアモンスターを墓地に戻せる、この異次元からの埋葬、通称玄米、これがマジでパワー、ほんと力 is パワーなんで、これで、除外して出したやつをまた戻してまた破壊するっていうね、まあマックス多分なんか6枚とか7枚とか破壊できると思います。そんなに破壊するかどうないって話はありますけどね。で、デルタとか、マグネットウォーリアーたちの効果っていうのは、まあ、墓地にどんどん磁石を送るんで、強化蘇生と相性いいんですよ。なので強化蘇生はガン詰めです。で、だから電磁石なんかと強化蘇生1枚あれば、だいたいベルセリオンが次のターン出ますね。で、汎用札、あとは防御札なんですよ。最強の防御札、根性今日はですね、本当は遊戯君で使いたかったんですけど、遊戯君ちょっと根性がなかったんで、遊戯君から遊戯ボコりましてですね、遊戯君をちょっと表の方のね、をちょっと締め上げましてパクってきました。で、根性を使って、だからこれ実質防御札ですね。で、あとは、モンスター、そのデルタとかを除去、除去っていうか、リリースして相手パクったり、耐性があるね、モンスターとかいるんでね。なので、そういうやつを、パクったりできるように、デルタとエネコンっていうコンボとか、あと、巡る戦いね。まあ、納金力が若干、でも3000なんで、ちょっと若干不安なところがあるんで、あと、こいつが破壊されそうになった時に、その場の、電磁石のとか磁石の選手を逃がすっていうことも必要なんで、まあ、これも1枚とバック除去、本当はハリケーン2枚積みたいんですけど、ちょっとね
枠が足りなくて、まあ、エネコンとか高活とかは一番あった方がいいと思うんで、ここハリケーン2枚でもいいけど、ちょっと若干の耐久力とかその場のどかさ手段が減りますけど、ここね、こうとか、例えばね、例えばこうとかでもいいかもしれない。こういう状態にして、なんか調整してもいいかもしれないです。まあ、この辺はお好みでって感じですかね。早速ですね、この、ベルセリオン最強のスナイプストーカーさんのね、効果連打を見回していきましょう。デュエルスタンバイ。さあ、お相手の方、社長よろしくお願いします。デュエルスタンバイ。デュエルで、さあ、根性という最強のスキルによって俺は防御札がゼロでも実質防御札があるような状態になっている。そして手札がまあまあいいぞ。これガンマ引いてくんねえかな。ベータ1枚しか今実装されてないですよ。レベルアップ報酬だっけ、なんか表遊戯軍の人手番のなんかレベルアップ報酬かなんかでもらえるのが1枚しかベータないんですよね。で、今回のパックなんか来るかなと思ったんですけど来なかったので、またなんかそのなんだろうな、ログインとか、まあ、クイズとかがよくわかんないけど、そういうの来るんじゃないかと思いますけど、ベータ1枚でもな、別に大丈夫ですね。なんとかなります。あ、聖騎士ネオス来た。懐かしいな、ギネビアがね、無限に強いですからね。はいはいはい、なるほど。ドローカード、あー、いいやん。あ、いいやん、なかなかいいやん。で、これでガンマ持ってきて、コスト揃うんだけど、まあ、墓地コストがないから、墓地コストがないので、まあそうは言っても出しやしねえだろ。こういった大強化水セットして、もう一回待ちかな、一回待ちで、そのセットから何でしょうか。いやー、そういうことしちゃう、そういうことしちゃう、すぐそういうことするじゃん、やめてよ。僕の強化水がリビングネットの呼び声が厳しい。コズミックサイクロンなんかめっちゃ先行何伏せられるからさ、強化水で使えないんだよね。しゃあないかって感じですけど、電磁石1枚と強化蘇生だけでね、大体これなんだっけ、効果わかんないけど、いや、なんかね、大体出るんですよ、ベルセリオが次のターンに。でもね、高校ワンキルは基本できないので、異次元からの埋葬があればいきますけど、っていうのが揃ってれば、今の異次元からの埋葬があれば多分いけるんですけど、ね、根性があるんで多分死にゃーしねえだろう。ガラティーン、あー、でも別に2体で4000、そうでしょ、あ、多分ね、多分死なない、多分死にはしない。最下、なるほど、一応ライフポイント1で俺の極みしてやる。バトルフェイズ、バトルステップまで、ここでいいや。ベータ効果、電磁石の戦士デルタを敵から特殊召喚、デルタ特殊召喚成功時効果発動、デッキより電磁石の戦士、ガンマいらねえからもうガンマを落とせ。まあ、クストラ殴っていいよ。大丈夫。出てこないから。大丈夫。安心しろ。バルキリウムは出てこないから。オッケー、オッケー、オッケー、オッケー。オッケー。いや、行って。耐えろ、ジョージ。よし。さらに地獄を味わってやる。ここで切るの相手にしていかねえから。ああ、俺は、アルファ。そして、ちょっと待ってくださいね。アルファベットガンマ除外指定だから、これ別に大丈夫だな、あの伏せがなんかあんでもいいや。こっちか。さあ、力を貸してくれ、エレクトロマグネットウォーリアーベルセリオン。よし、いいぞ。ベルセリオンの効果発動、墓地のマグネットウォーリアーモンスターを除外し、相手のカードを1枚破壊する、マグネットセイバー一連だー。 OK で、マグネットベルセリオンの効果発動、墓地の電着も除外し、ここだ、マグネットセイバー2連打。そして異次元からの埋葬効果発動、除外されているマグネットウォーリアーモンスターを墓地に戻し、マグネットベリセリアンの効果を連発できるようにするぜ。マグネットウォーリアーアルファを除外し、マグネットセイバー3連打、マグネットセイバー4連打。ネオスフュージョンで守れ、しょら、マグネットセイバー
ゴレンダーくったまれマグネットウォリアーデルタを召喚、デルタの効果発動、墓地にマグネットウォリアーモンスターを一体送り、バトルフェイスだくったまれマグネットブレード遊戯、お前との約束果たしたぜ。さあお相手の方、ハゲですね、よろしくお願いします。デュエルスタンバイ。あーなんか墓場か、これなんか電磁石エレクトロマグネットウォーリアなんじゃないか説っていうのがちょっと今私の中で今にわかに匂い立ってますけども、違うかな。墓場もまあありっちゃありなんだけど、まあ、別に墓場じゃなくてもいいかなっていう気がしますけどね。結局やっぱりそうですか、なんか別にこの墓場である必要ないんじゃないかなと思いますけどね。なんかその下級どっちにしたって弱いから1700とかでしょ、これ墓場である必要性がないというか、別にベルセリオン出しゃ勝ちなんで、ベルセリオン出すためになんか耐えるなんかスキルとかにした方がいいんじゃないかなと思いますけどね。ガンマー召喚、ガンマーの効果発動、効果やめてね、このターン効果やめて、エレクトロマグネットウォーリアーアルファを特殊召喚、そしてアルファの効果発動で距離マグネットウォーリアーベルセリオンを手札に加えるぜ。よし、ゲーマーが来ている。あとはこれで殴って変身させるのかな、まあ、一応変身はさせたか、変身させて、まあ、今のターンでね削りきれないのでね、ここはまあ一発ぶちかましていって、次のターンでも出てくると思うんですけど、ベルセリオンが後出し不利なんで、多分ベルセリオンって後出し不利じゃねえ、先出し不利なんで、後出ししとけば多分大丈夫です。根性だったらね、根性だったら、根性じゃなかったらさすがに無理だけど、でもこれ出てくると思うんですけどね、多分ね、ベルセリオン多分効果か、向こうも多分連打してくると思うんですけど、これはね多分いけると思う。根性っていう採用スキルあるん で除外されるのか、持ってきて、でガンマ、あーでもやべえな、やべえぞ、やべえやべえ動くな、これキング松坂に言ったら、あの、あ、言わせじゃない、これ迷惑じゃないってでも全部使って大丈夫、それだ出なくね、それそベルセリオン出ないじゃんそれ。それね、あのね、あーこれ多分ねちょっと回しなんじゃないかもしれないですけど、皆さん、あのお相手の方、ねこれね、ベルセリオン出すんだったら1体はアルファベータガンマにしてはダメですよ。あのリリースが要はちょっと一回こうするわ、リリースでしてベルセリオンっていうことなんですけど、バ奪っちゃうと効果つかないとどかせないんで、自分でこれはね、あのね1体は残しておいた方がいいと思う、あのアルファベータガンマっていう場面なんだったらね、相手が破壊してくんないんだったら、で、アルファも使いますよ、大丈夫かな相手、これ あの伏せカードなんかよくわかんないけど、これ殴って大丈夫なのこれ、殴んない方がいいと思うけどな、一応殴んない方がいいと思うんですけど、やりましょうか、一応殴ってくれたら別にひたすら墓地コストがたまるんで、これ殴んない方がいいと思うんですよね、あの電磁石ってこうなったら多分なんかお見合い始まるみたいな感じだと思います。でコストもあるから、あと1800が出てもらってて6枚くらいは全然効果使えるんであ、エデカも来た、なるほど。そうですね、だからまあアルファと召喚してからかな、召喚してサーチしといてから、これで多分ねベルセリオン2体出るんですよね、多分これ頑張れば多分ベルセリオン2体出てきます。ちょっと分かんないけど、あの相手の伏せが、アルファでしょ、アルファ、あ、ベータ、あ、ガンマ、あ、除外、はいはい、着地何かありますか、着地何かありますかない、なるほど。ベルセリオンの効果と墓地に存在するマグネットウォーリアーアルファを除外し、貴様のセットカードを破壊するぜ、マグネットセイバー、あ、強い、やばい、破壊される、まあ、破壊されても戻ってくるの、別に大丈夫だ、問題はない、あ、破壊はしない、なるほど。マグネットプレゼンの効果と、
粘着モンスターを除外し、くらえマグネットステイバー2連打。なんでもなかった、お前の命はもうここで終わりだ。くたばりやがれドラー。マグネットステイバー、これが宇宙からの宇宙を見せてやろう。お前におらーでやー、ちょっと待ってください。こうあ、ちょっと待って。だからこれがアルファベータガンマにして、アルファベータガンマにしないといけないんだ、間違えた。アルファベータガンマにして、アルファアベータア、ガンマにして、はいはいはい、オッケー。そして俺は墓地に眠るし、アルファそしてベータガンマの魂をゲームから除外し、力を貸してくれマグネットベルセリオン、バトルだ。くたばれー。やったぜ勇気、勇気見てるか勇気、勇気。さあお相手の方、パンドラマーキングだぞ。あ、出た、ブラックマシャンだぞこれ。なるほど、マグネットウォーリアーガンマーを召喚、カードを2枚セット、ターンを終了するぜ。さあ勇気、力を貸してくれ。まあああれ普通に辛いですけどね、あのブラックマジックブラックマジックは普通に辛いですけど、デルタ、あ、事故ってんのかな。まあでもあれか、ナビゲーター別にあれば出てくるのか。ベータだろうな。で特殊召喚して相手ターンに動きすぎ、マジで絶対キングあれ迷惑じゃないって言ってんじゃないどうだろうな。キング磁石好きだから、そうでもねえか、そうでもねえわ多分。キング自体が磁石好きだからいけるわ。マグネットウォーリアーデルタを召喚、マグネットウォーリアーベーターでできておく。アルファ召喚でもこれ出すかどうかちょっと迷うけどね。出すかどうかちょっと若干の迷いは発生すぎて、まあでも出すか、普通に出すは出すわな。召喚効果、アルファの効果発動、デッキよりマグネット、ま、ナビゲート、何いいだろう。アルファ、ベータ、ガンマ、ゾっていうから、また出せはするんだよな。これなんだろう、あの癖。あの癖なんですかね。この後、ちょっと迷いますけど、なんか、ナビゲーターがあるからさ、ずっとさ、砂漠ビアとかちょっとわかんないんだよ、あれ。カイク。あ。あ、うわー、説明しましょう。説明しましょう。このハゲはですね、相手がカード除外できるんですよ。つまり何が言いたいかっていうと、マグネットベルセリオンが一生出ないっていう、あのハゲをどうにかしないと、あのハゲをどうにかしないと、ちょっとエネコンつうじゃない、エネパクして相手の、あ、やばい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 、死ぬ、エネパクナビゲート止められるやん、やべえ。使うしかないけど、使うしかなくて、デルタを召喚、デルタの特殊召喚し、デルタの効果発動、デルタの効果によって、もうこれしかないのか、これしかない。いや、送ったところなんか意味あるこれっていうか、バルキリア戻せない、痛ぇ、ですね、硬滑を2枚セット、ダメだ、あれだ、強化水破壊されてるわ。ざっけんね、このハゲ。
このハゲ、このハゲー。